今は用事を済まさねえとな。Uy, Volvi. Oh.何？なあ、悟空、この子もお前みたいに強いのか？かなりの力持ってると思うんだけどさ、父のやつオラがご飯をきてえてやろうとすると怒んだ。India Gai. お父さん、あれなんだろう。ああ、なんだろうな。Llega Vegeta, no el Didi ese. Ray. Aquí va a haber combate épico. Ahora voy a jugar con Vela. Right. やはりこの星の奴らは生きていたか。カカロットのやつめ。いや、何者だおめえ。戦闘力たったの5か。5耳。動くんじゃねえ。うわなんという脆い民族だ。大きなパワーを持ったやつがいる。距離4880。カカロットか。なんだ今のは。とてつもないパワーを感じる。Estoy con Vegeta. Un Piccolo. Uh-huh. 何者か知らんが行ってみるか。ほう、手強そうなやつがいるな。すぐに片付けて。
その程度だったか。孫悟空とも違う。孫悟空でないとしたら一体。もう少し探ってみるか。一体どこにいやがるんだ。ほう、手強そうなやつがこれまでに感じたことがない圧倒的なパワーだ。いつでもいいぜ、かかってこい。卵ごときでは俺は倒せんぞ。Ya se encontró la nueva ambas para... ほう、手強そうなやつがいるな。ほう、手強そうなやつがいるな。すぐに片付けてやる。その程度だったか。手に入ったな。
ティリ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 。Okay. 入れたというんだよ。差が巻いてた。ほう、手強そうなやつがいるな。いつでもいいぜ、かかってこい。倒せんぞ。ほう、手強そうなやつがいるな。いつでもいいぜ、かかってこい。卵ときでは俺は倒せんぞ。その程度だったか。ほう、手強そうなやつがいるな。
なんだこのパワーは。Oh, oh, vamos a tener problemas ahí. カカロットじゃない。Combate épico. 何者だ貴様。お前などに用はない。カカロットと思ってきてみれば、こいつナメック星人か。では何しにここへ来た。死にたいのか。えらくいせ。戦闘力322。こんなやつもいたのか。だが所詮俺の敵ではない。貴様、俺をなめるなよ。少しは楽しませてくれよ。くだらん技だ。なんだこいつのパワーは。Ya, paliza. その程度か。今度は俺の番かな。では、もう一つ大きなパワーが。今度こそカカロット。バカな。一体奴は何者なんだ。どこへ向かうつもりだ。Qué guapo el combate. Tengo que mirarla del grupo. A ver. 成長したな。だが父親にそっくりだ。カカロット、この星のありさまは何だ。人類を死滅させることが貴様の使命だったはずだ。今まで何を遊んでいた。おめえ一体誰だ。何もかも忘れてしまったとは厄介な野郎だ。貴様はこの星の人間では。生まれは惑星ベジータ。誇り高き善。そしてこの俺は貴様。タラメだ。タラメ言うな。貴様はこの星に住む邪魔な人間どもを絶滅させるために。我々サイヤ人は環境の良い星を探し、そこに住む者異星人たちに高く売るのが仕事。この星のようにレベルの低いところにはお前のように幸いなことにこの星にも月があるしな。もしそれが本当のことだったらひでえやつらだ。おい、ここには月があっからなんで幸いなんだ。とぼけるな。月が深淵を描く時こそが
我々サイヤ人の本領を発揮できる時ではないか。何のことかさっぱりだ。もういい。クリリンの言う通りだよ。ほら、ここで育った孫悟空だ。とっとと蹴れ。ところがそういうわけにはいかんのでな。惑星ベジータが巨大隕石の衝突で爆発してしまったのだ。ほとんど残ったサイヤ人はお前を含めてもたったの4人。ついこの前非常に高値で売れそうないい星が見つかってな。そこを攻めたいのだが3人では苦戦し、そこで思い出したのがカカロット。お前が3人に加わってくれればなんとかなる。目を覚ませカカロット。楽しいぞサイヤ人。バカ言ってろ。そんなこと俺は死んだって手貸すもんか。なるほどな。後ろの尻尾が生えたガキはお前の子だろう。その息子を貸しても。それ以上近寄ってみろ。ぶっ飛ばすぞ。やれるもんならやっ。ご飯は絶対渡さねえ。なんだこいつは。おめえなんか兄ちゃんでもなんでもね思い出せカカロット。サイヤ人の誇りを。ところで貴様、尻尾はどうしたんだ。ずっと目に切れてなくなった。ジャンプ。 Cada uno. よっほっジャンプ。ジャン決めたぞ。今度の星を攻め落としたら次のターゲットはこの星だ。この星の奴らなど我々サイヤ人3人にかかればたったの1ヶ月で絶滅できる。その程度の力じゃ息子は守れんぞ。カカロットよ、子供を預かっておく。生きて返してほしければ兄の命令を聞くんだな。子供返せ。逆らおうなどと考えても無駄だぞ。ちくしょう。ブルマ、ドラゴンレーダー持ってっか。そうか、ごはんくんの帽子のてっぺんの飾りドラゴンボールだったわね。よし行くぞ。一か八かだ。お前一人では無理だ。ピコロ、貴様でもこの俺でもまともに太刀打ちできる相手ではない。だが俺と貴様が組めば倒せる可能性が少しはある。確かに。しかしおめえが手を組むなんてどういう風の吹き回しだ。勘違いするんじゃない。地球の平和も貴様の息子も俺にはどうでもいい。俺が世界征服するには
奴が邪魔なだけだ。奴と仲間とやらを片付けたら貴様をぶち倒して今度こそ世界をこの手にいただくつもりだ。そうはさせねえ。けんど二人が組むっちゅうとこまではいい歓迎だ。その方法しかねえみてえだな。そういうことだ。よしねまったく。まったく。サンキュー。おい、あ、ヒントンよーい。待ってろよ、ご飯。地上最強コンビ、囚われのご飯を救え。
ご飯無事で行ってくれ。急げ孫悟空、グズグズするな。あのラディッツとかいうやつが言っていたサイヤ人のことは覚えてないのか？ああ、全く覚えてねえ。兄貴がいたなんてことも全く知らなかったんだ。何か戦いに備えて手がかりがあればと思ったんだがな。こんな島に村があったんか。
お、鉄橋があんな。あいつの弱点は多分尻尾だ。尻尾を強く握れば力が抜けてしまうはずだ。オーラがそうだった。どうやって尻尾をつかむかだな。なんか嫌がんな。すぐに片付けて。修行し直してきたらどうだ。なんか嫌がんな。さっさと片付けちまうか。一丁やった。じゃんけんグー、じゃんけんグー、じゃんけん。よっほっ。倒せんぞ。すげえ岩だな。よっ。なんか嫌がんな。さっさと片付けちまうか。ワクワクすっぞ。もうしねえか。風車が回ってんな。でっけえ風車だな。あっちに用事はねえはずだ。なんか嫌がんな。さっさと片付けちまうか。なんか嫌がんな。
さっさと返す。すぐに片付けてやる。その程度だったか。そに言ってる場合じゃねえか。ちけえぞ、そろそろ下に降りて近づこう。無駄だ。奴は妙な機械で俺たちの位置や強さが分かるらしいぜ。俺たちが近づいているのも気づいているはずだ。そうか、真正面からやるしか道はねえわけだ。おっす。え？あうーん。はあ。なあ。わかった。え？ありがとう。あえーっと。ああ。よし。地図見た方がいいんかな。よっ。あの村なんか店があるみてえだな。よう。え？おう。ああの。あありがとう。
いいえ。よし、頼みます。キラキラして高く売れそうだけどな、この石。なんか嫌がんな。さっさと片付けちまうか。いつでもいいぜ、かかってこい。玉ごときでは俺は倒せんぞ。なんか嫌がんな。さっさと片付けちまうか。What? へへへ。
よし。どう？ありがとう。えーっとサンキュー。ありがとう。へへへ。ははは。おい。よっ。こんにちは。
それでは。こんにちは。いろいろあるよ。毎度。おう。すみません。いらっしゃいませ。ありがとうございます。こんにちは。
ラッキー。ラッキー。へへへ。よし。はっちゃんは全然変わんねえな。昔と同じですんげえいいやつだ。よし。すぐに片付けてやる。よし。Cuadrado. Yoし。こんなもんかな。よっしゃー、釣れた釣れた。なんか嫌がんな。さっさと片付けちまうか。なんか嫌がんな。さっさと片付け。すぐに片付けてやる。もう指名か。
なんか嫌がんな。さっさいつでもいいぜ、かかってこい。玉ごときでは俺は倒せんぞ。なんか嫌がんな。さっさと片付けて。すぐに片付けて。玉ごときでは俺は倒せんぞ。なんか嫌がんな。さっさと片付けちまうか。ワクワクすっぞ。もう指名か。はあ。よっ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 。なんか嫌がんな。さっさと片付けちまうか。よなんか嫌がんな。さっさと片付けちまうか。いつでもいいぜ、かかってこい。玉ごときでは俺は倒せんぞ。なんか嫌がんな。さっさと片付けちまうか。
やつだ。降りるぞ。ん？警戒信号が。戦闘力710。何？あのガキだ。クソ、古書。反応がもう一つ。ここに向かってくる。一つ、二つ。戦闘力322と300しやがった。貴様ら、一体ここへ何しに来た？決まってんだろう。オラの子を取り消しに来たんだ。オラの息子はどこだ？どこに隠しやがった？ギャーギャーうるさいからそこに閉じ込めただけだ。それよりまさか二人でかかれば勝てるなどというバカバカしい計算じゃないだろう。身の程知らずとはこのことだ。勝負ってな、ただ強きゃいいってもんじゃねえさ。こっちが作戦なんだ。聞いた風なことを抜かしやがって。怖え。一瞬にして攻撃をしてくるとは。仲間にするのはやめだ。ただの足手まといになれそうなんでな。お遊びはこれまでだ。二人がかりでこれじゃまるで話にならんな。せっかくの忠告を聞かずに歯向かうような愚か者には死あるのみだ。貴様らが死ぬ前にいいことを教えておいてやろうか。俺の他に生き残った二人のサイヤ人は
さらに戦闘力が上なんだぞ。孫悟空、貴様新しいとっておきの技なんかないのか。へへ、すまねえな。はっきり言ってねえよ。ち、俺は真面目に修行して新開発したってのによ。本当か？どう作戦を立てようが無駄だ。さっさとくたばってしまった方が楽だぞ。だがこの技は気を貯めるのにやたら時間がかかる。貴様、その間奴と一人で戦って動きを止めろ。わかった。食い止めてみっか。せいぜい踏ん張ってくれ。しつこいやつめ。貴様だけだとどっちが先に片付けられたいかの相談でもしていたのか。やられるつもりはねえぞ。お遊びはこれまでだ。すぐに助けてやっからな。デタラメを言うんじゃないぞ。助けられるわけがなかろう。その前にお前が死んでしまってはな。お遊びはこれまでだ。もうお遊びはこれまでだ。もうお遊びはこれまでだ。
遊びはこれまでだ。戦闘力1330。全ての戦闘力を指先だけに集め、くそー、こいつら力を自在に操りやがる。油断したな。お疲れだぞ。貴様、いつの間に。でかしたぞ孫悟空、しっかり尻尾を捕まえておけ。もうやめた。おとなしくこの星から引き上げてやる。騙されるなよ孫悟空。出任せを言ってるだけだ。頼む、信じてくれ弟よ。お願いだカカロット、信じてくれ。貴様のような間抜けは珍しいぞ。まんまと引っかかるとはな。俺は弟であろうが殺すことに何のためらいも持たん。そらそら、もっと苦しみ、死は近いぞ。次は貴様の番だぞ。これでは避けられる。Voy, mi bañador.このガキ。貴様、まだそんな力が。ピッコロ、早くその技を。魔漢光殺法。くそ、この俺がこんな奴らにやられるとは。たまみやがり。まさかカカロットのやつが。おのらかめ、孫悟空はすぐに生き返ることができるんだ。何？この星にはドラゴンボールといういいものがあるんだ。そいつに頼めばどんな望みだろうと可能になる。死人を。く
そったりだがいいことを聞かせてこれまではるか宇宙にいる俺の仲間二人にこの俺がやられたことを知ってその二人がここにやってくるいつ1年たった1年後1年さらに強い戦士が2人今度こそなるほど。そういうことだ。悟空ってばお前らしくないぞ。しっかりしろ。クリリン死ぬっちゅうな。結構嫌なもんだな。まあな。でも安心しろ。悟空。消えおったぞ。そうか。神のやつの仕業だな。しかし神様だったら安心してよか。貴様らはドラゴンボールを探せ。神のやつとて命を蘇らせるほどの力はない。だがその孫悟空の息子はこの俺が。何？嘘だろ。どうするつもり？このご飯とかいうガキは訓練次第で強力な戦力になる。1年後にやってくるという2人のサイヤ人を迎え撃つにはそいつの力がいる。そのためにはこの俺が鍛えてやるしかなかろう。孫悟空が蘇ったら楽しみに待っていると伝えておくんだな。その頃地球よりはるか彼方の宇宙のある星でラディッツめ死におった。情けないやつだ。まったく。しかし面白いことを言っていたな。ドラゴンボールとかどんな願いでも叶うらしいぞ。よし行こう。ラディッツを生き返らせるんだな。冗談言うな。あんな役に立たんやつはもういらん。俺たちがこのまま年老いもせず永遠の命をってのはどうだ。永久的に戦闘を楽しめるぞ。なるほど、そりゃいいぜ。2人はドラゴンボールを使い永遠の命を手に入れるため地球へ向けて飛び立つのであった。というわけで修行させたく生身のまま伺ったわけです。どうか閻魔大王様
こやつを海王様のもとへ伺うことをお許しください。なるほど。天国へ行ける者、わざわざ危険を冒してまで100万キロもある蛇の道を通り海王様に会いに行くというのか。はい。よかろう。そんなに行きたければ海王様のところに行くがよい。ただこの1億年でわし一人しか通っておらぬほど非常に険しい道のりだぞ。覚悟しておくのだ。結構厳しいんだな。分かった。ところでさ、オラのちょっと前にラディッツっちゅうやつが来た？ああ、確かに来たぞ。あいつは地獄行きじゃ。当然な。暴れなかったか？暴れた暴れた。暴れおったがこのわしが取り押さえてやったわい。強えんだなおめえ。おめえと来たが。あのな、わしは閻魔大王だぞ。地球の神な分かっておるのか。要するにすんげえ強えってことだろ。全然分かっておらんな。強いのは当然だ。だが頭だって良くなければ務まらん。事務処理能力が肝心なのだ。事務処理？よし、この際だ。わしの仕事を理解できるようクイズを出してやろう。おら急いでんだけどな。やっぱりなし。そんな態度では海王様には合わせられん。そりゃねえぞ。わかった。最初から素直にしておればいいんだ。まあいい。それでは始めるぞ。全問正解しないと先には進ませんからな。正解だ。いろんな星々で暴れ回ったからな。ここまで暴れるやつはそうはおらんがな。よし、それでは次の問題だ。残念だが不正解だな。もう一度よく考えてみるのだ。正解。当然だな。わしの方がなあ、地球の神よ。はい、その通りでございます。よし、それでは次の。その通り、正解だ。何者だろうが死ねばここに来る。お前の兄がそうだったようにな。では次の問題だ。やるのう。正解じゃ。まったくドラゴンボールというやつには一度やったわしの仕事がなかったことになるんだからな。まったく誰が作ったのかなあ、地球の神よ。それは申し訳ございません。まあいいわい。残念だが不正解だな。え？今5問目だぞ。何？ひふみ。あら、ちょっと試しただけだ。わしの過ちを見抜けるか。それが真の5問目だったのだ。さすがに
ちょっと厳しい言い訳ですな。聞こえたぞ、地球の神よ。お前が死んだら地獄行き。お許しください。さすが地獄耳なんちゃって。お前ギャグのセンスない。まあええわい。海王様のところに行くことを許可。サンキューエマのちゃん。お前やっぱりわしを尊敬しとらんな。そんなことねえよ。ねえです。まあええわい。さっさと海王様のところへ行ってこい。ではな、頑張るのだぞ。あ、よくわかんねえけど、その海王様っちゅう人に会ってくるわ。いい加減に目を覚ませ、孫悟空の息子よ。いいか、俺の話をよく聞け。まずお前の父は死んだ。少しは覚えているだろう。あの男を倒すために犠牲になったのだ。お父さんが悟空のやつは仲間がドラゴンボールを集めてきっと生き返らせるはずだ。しかし問題はそんなことではない。ラディッツは何とか始末をしたが、1年後に奴よりもっと恐ろしい仲間が2人やってくるらしい。そうなったら孫悟空が生き返ったところで俺と奴だけではまるで勝ち目はない。お前の力が必要だ。修行で戦術を身につけ、共にこの地球を守れ。切り札はご飯。サバイバル特訓開始。そんな僕なんか全然戦えないよ。ガタガタ抜かすな。この俺が戦い方を叩き込んで最強の戦士にしてやる。分かったな。修行って何をすればいいの？たった一人ここで無事に生き延びてみろ。6ヶ月経ってお前が無事に生き延びていたら戦い方を教えてやる。じゃあな。待って怖いよ。置いてかないで。うわAquí lo vamos a dejar, gente.